ございます。2022年11月、あ、10月11日、佐藤集中ライブでございます。今日はですね、まあ、1ヶ月近く先の話ではあるんですけれどもね、ちょっとね、ご賛同とかもね、いただきたい、ね、ことなんで、お話をさせていただきます。まあ、会計、年度任用職員ですね。まあ、2020年度から導入された、まあ、非正規公務員のね、制度なんですけれどもね。またね、この、来年のね、3月31日ね、今年度限りでのね、雇い止め、そしてね、公募にする実態がね、多くのところであるということです。だから今までね、働いていた人を一旦ね、首を切って、そして公募するという実態がね、多くあるということなんですよね。これやばいですよね。非常にやばいですよね。非常にやばい。ね。総務省の事務処理マニュアルでね。まあ、再度の任用を行うときはね、原則2回までだからね。まあ、1回だから首にしてね。で、また公募をするということですよね。だから保育士とかね、図書館の司書さん。あるいは博物館の学芸員やね。あるいは、いろんなね、女性センターとかね。まあ、そういうところの施設の方も含めてね。まあ、いろんなね、やっぱり、それなりにね、やっぱり専門でね、知識と経験を持つね、非正規の、特に女性の方によってね、担われてきたもの。ね。それをね、なんと、不安定で低賃金の仕事を続けてね、それを固定化してしまうと。まあ、こういうね、暴挙が今ね、行われようと、しているわけですよね。なにいちいちまたね、首を切ってね、公募とかね、まあそんなことする必要あるのかっていう問題ですよね。まだね、給料の高いね、例えば、ね、給料がむちゃくちゃ高いね、専門性の高い仕事とかはね、助っ人をね、例えば3年おきでね、やるとかね、まああるいはね、まあ極端な話ね、特別職でね、例えば選挙でね、4年に1回とかいう話とはね、これ全然違いますよね。本当、こんなんじゃね、人生の設計も立ちませんしね、これをね、やろうという人もね、どんどんね、少なくなっていって、担い手がいなくなってしまうという問題もこれ出てくると思いますよ。ほんまにこんなことしてたら。質も確保できなくなってくると思いますよ。ね。ちゃんとやっぱり正々堂々ね、専門性の高いね、人はね、正規で雇うってことをね、これしていかないとね、いけんというふうにね、思うんですけどね、皆さんいかがでしょうかね。ぜひね、やっぱりこれを機会にね、ごまかすんじゃなくてね、やっぱりちゃんとね、正規のね、公務員で雇っていくということの方向にね、切り替えていくということをね、これしていかんといけんというふうにね、思います。ぜひ今回のね、イベントをね、またね、やっていきますんでね、よろしくね、お願いいたします。それではね、皆さんね、頑張ってね、行きましょう。この問題私もね、非正規公務員の問題2006年以降ね、特に力を入れさせてもらってるね、運動ですんでね、ぜひ皆さんの方をね、伏して、ね、ご協力をね、お願い申し上げまして。それではね、本日の放送終わらせていただきます。最後までご視聴ありがとうございました。